ムスカ大佐が死亡しました。寺田実さんはスタジオジブリの天空の城ラピュタのムスカ大佐を演じていた。寺田氏は3月14日に肺がんのため亡くなった。寺田氏は偏差値70の早稲田大学政治経済学部を中退後、三島由紀夫の10日の菊で役者デビュー、セーラー服と機関銃の映画監督相前慎二に気に入られ、横浜映画祭主演男優賞を2回受賞している。天空の城ラピュタは寺田氏初の声優であり、撮影時は絵が未完成で下書き状態、収録期間わずか2日という無理なスケジュールでムスカ大佐の役を演じた。東海大学の教授として働いていた時に生徒からムスカ大佐のセリフを要望されたが、わずか2日で収録していたため本人はあまり覚えていなかった。生きている時は夢を見ている時、死ぬ時は夢が終わる時だといつも思っている。寺田氏は最後にこう残して亡くなった。